防戦もね。金色の夢が動き始める。これから訪れる夜、あなたは挫折を味わい、悲劇を目にするだろう。やがて世界はモノクロになる。そこには一抹の赤が現れる。すぐに消えてしまう。だが信じてほしい。あなたが決断を下す時、その赤は再び現れる。この言葉の意味をよく噛みしめ、目覚めの世界へ帰るといい。私たちが探している答えはそこにある。力について何も知らない。生存し、君らに選ぶ余地はない。そうよ、一体またそれ。弱者は何をもって善とする。占いましょう。涙雨くれてます。なぜ主将は口をつぐ。雑草が消えていく。始めよう。これが私たちコラボスタート。世の万物、法律、人事、なっ。大事ない。湘南に過ぎない。私がリードする。君らはこの力に生存し、君らに選ぶ余地はない。見るべし。消化勝利。出発の時間だ。目を覚ませ。退け。占います。ついてきて。世の万物、人事、なっ。涙雨くるくる。
物放りあり人事なすこれが私たちコラボスタート夢と現実の区別がつかないそれは偽りとは言えないでしょう涙雨クリティアの声が現れた。ピノコニーの最初で最後の不協和音だ。この力について精度し君らに選ぶ余地はない世の万物を人事なすこれが私たちのスタート聞いて不利などない消化脅威知りづく出発の時間だ私がリードする占いましょう君らはこの力に精度し君らに選ぶ余地はない私がリードする出発の時間だこれが私たちの戦慄コラボスタート涙雨クリティアするのです。あなたたちの楽園がより多くの人を救えるのなら、その手で私の進む道を立ってください。ついてきて。吹け。人間
分の弱さは他人に救えるものじゃないわ。始めよう。この力についてせいぜい君らに選ぶ余地はない。言語に誓う、価値に誓う。夢から覚めるためだよ。学歴2158期、紀元元年、ある燃え盛る陰謀が夢の地で世紀の幕開けとともに実行に移されたが、混乱と迷いの中で瞬く間に怪人に帰した。その48システム時間の間に多くのことが起こったと言われている。ある太陽が落ち、ある楽園が崩れ、ある世界の主が変わり、ある体が朽ち果て、あるハゲワシの群れが集まり、ある兄弟が長い別れを迎えた。そしてあるアイオーンが再び眠りについた。それによって喜ぶ人もいれば、悔しがる人もいる。また全てを見届けた人もいた。
彼らは宇宙の尺度から見れば取るに足らない存在で、今回祖は尊厳を持って死んだと言った。銀河は純粋なる夜明けを迎え、激しい嵐が形を成し始めた。全てを琥珀の王に捧げようという声はますます高まっているが、人々がどれだけ見つめようと、クリフォトに巨大なハンマーを振り下ろさせることができるのは時間だけ。それは永遠に止まることなく繰り返される。今回の星宮列車の物語はひとまず終わりを告げた。しかし時間は前に進み続け、開拓の旅も新たなショーの幕を開けようとしている。お兄ちゃん、お星様もいつか死んじゃうの？どうしたんだい？急にそんなことを聞くなんて。だってあの小鳥の形をした星座が少し暗くなった気がして、あのハートイクルーザ？ああ、あれはハードイーグル座だね。大丈夫、あの星座はまだあそこにあるから。ただピノコニーからだと春と夏が交わる時にしか見えないんだ。でもさっきの質問の答えは、僕は星も人と同じように死ぬと思う。ところでロビン、知ってるかい？どの星の光も今のものじゃないらしいんだ。僕たちが見てる星空はずっと前に星が放った光なんだって。その光は星が死んだ後も数百万光年の旅を続け、数百万年の時をかけて他の世界の夜空を照らしてる。僕たちの楽園にも同じように光る星が一つある。その星が照らす時間は永遠。その名前は幸福だ。違うわ、一つだけのはずない。きっと二つ。空いっぱいの星に決まってる。そうだね。お兄ちゃん、指切りして。わかった、指切りで約束しよう。僕たちの理想はどんなことがあっても変わったりしないって。